花市に来てます。はい、花市に来ました。ということで2019花市、いやー今日も寒い。王将ジロー、ジロー、はい、大阪名物あと焼きあ、りんご飴だ。セボーバーググリグリポテト大阪焼きニーカグレープ、はい、柔らかいお肉焼きたてよ。しもちゃんの串焼き金魚すくい。今年このエビせんってなんか多いね。第19回全日本下塚でコンテスト、はい、残念ながら整理券今回500名だけしか入れないということで、こちら下塚で3種類買ってきました。後ほど食したいと思います。うん、米屋さんの甘酒美味しいよ。甘酒温まるだろう。うん、美味しいでしょ。熱い、うん、熱いか、おうかおうか、夫婦してよく飲め。おい、2月も商売ねえからさ、行くだけどうぞ。うまい、うまい、いかんわ。うわ、すげえいい匂いしてる。プロの技。ニンニク醤油、ポン酢、塩だれ、秘伝のタレ、すごいね。辛味噌。これニンニク醤油でいいと思う。俺は醤油でいいと思う。もうちょっと上から。もうちょっとしよう。ニンニク醤油。あんま白水ときあれだからね。あ。面白い。なんか歩いてるみたい。足がふにゃふにゃしてる。揚げ餅のやつや。フルーツミックス、すごいね、今こんなの売ってんだ。哺乳瓶みたい、哺乳瓶みたい。アジアンタピオカ、へえ。どう、すごいね、それカルピスだ。カルピス、カルピス、どう、まっすごいね、ブラックタピオカかなんか入ってる。美味しそうだな。何がいいか、どうぞお迎えください。あゆの塩焼き、食べたい。りんご飴、リンゴ飴、ぶどう飴、うん、ぶどう飴、イエイ、鶏皮焼き、下にキャベツ入ってんのね。広島風お好み焼き、どうぞ。いきます。うん、いい食いっぷりだね。どう、うん、生地がやくてうまい。おお、いい食レポだ、グッチョー、イエイ。はい、開運、幸せの白いだるま。いただきます。ん、いい匂い。うん、うん、甘めだね、これね。甘めでほら、具がたっぷりで、つゆ少なめ、あ、食べやすい。続いて、いただきます。いいね、このうん、先ほどのよりはしっかりと
しょっぱさがあります、はい、うん、こちらは甘めではなくて非常にしっかりとしたしょっぱみがあります。でもその中には大豆とかね、煮込みがすごいわ、柔らかい、うん、これうまいな、グッド。いただきます。何が違うの、ちょっと汁が多めだね。いただきます。あー、最初のと2番目のちょうど中間ぐらい、甘みとしょっぱさ非常にちょうどいい塩梅です。これもうまいわ、柔らかい、グッドです。ぜひ皆さん下津カレー栄養たっぷり食べてください。イエイ。